こんにちは、プサドジンです。今回もお台場イコバに来ています。今回狙うのはこちら、メロンパンスクイーズです。これね、めちゃくちゃ重いんだよね。ということで、500円7プレイやっていきたいと思います。やばい、あと2秒かな、これ。あ、やっぱ行っちゃったね。でもいいでしょう。右アームで回転させていくんじゃないかな。500円で1個取れればいいかなって思います。さあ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 、あーっと激重もプンプン丸。これなんですけど、めっちゃ重いんですよ。ここからちょっとねじれるかな。やっぱねじれるね。右アームありきです。ティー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 、あーダメだった。これやばいっすね。これやばいっす、やばいっす。ちょっとね、左に行きすぎたかな。もう一回やったら様子見を、手前を狙う。でここでねじれてブヨーンってなってからの右アーム行くんだ。ほら、あっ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 、厳しいなこれ。厳しいな。残り4回、本体が出てくれれば、いけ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 、おーっと、これはファイナルアタックできるんじゃないかなって思うんですけれども、やっていきましょう。残り3回、左アームでねじれて、ほらほらほら、いけいけいけ、待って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 、戻らないで戻らないで、ほらほら。もうちょい薄めでいってみます。軽く当たる感じで、軽く、これでよしよしよし、ザッと、やったよ、500円でゲット。6回目っすね。匂いはないけど極限に重い。それであと1回残ってるんで、あまり攻めすぎるとこうなるので気をつけていきましょう。スクイーズレビューのお時間です。音はないですね、いつもの。いけました、いけました、いけます、いけました。敷き詰まってる。超デカブツですね。今までにない最高の UFO キャッチャーのスクイーズだと思います。ぜひね、皆さんも見かけたらやってみてはいかがでしょうか。かなり難しいと思うんですよ、重いんで。それでは最後までご視聴ありがとうございました。メロンパン UFO キャッチャー撮ってみたという動画でした。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。皆さんこんにちは、ソウジン TV のソウジンです。ということで今回はこちら。これ何度もやってるんですけども、なかなか難しい。だが今回はいけそうな気がする。ということで一回100円やっていきましょう。狙うのはチップ&デールのデールですね。3回目ぐらいかな、このね、下りやるの。毎回ね、没動画にしてるんですけれども、今回も果たして没動画になってしまうのか。ほら、どうだ、絶妙、パグいったんじゃねえか。はい、取れ申した。やっと取れたわ。いや、長かった。うん、 OK、 ボス動画だ。